LED ライトの新定番。コンパクトで高出力なのに熱くならない、広範囲を照らすことに特化した商品。点ではなく面で照らすから光が広範囲に広がり、しかも複数の影ができにくい。懐中電灯では作業が困難なあなたに COB LED ライト。はい、今回は COB ライトの紹介です。 DCM のホームセンターで見かけて買ったんですけど、お値段は1キュッパ、税込みで2000円ちょっとで買いました。明るさは500ルーメン。実際釣りなどで使っていましたが、小さくて充電式なので使いやすいなと思って、もう少し安くて同じような商品がないかなと Amazon で見たら、592円で同じにしか見えない商品があったのでポチりました。どうやら値段はね、たまに変わっているようです。で、明るさは800ルーメン。全く同じに見える商品で、ホームセンターは500ルーメン、Amazon は800ルーメン。面白くなってきました。で、比べてみると全く同じです。今回はこのホームセンターの約2000円の商品と Amazon の激安のね、約600円で買ったね、この商品を比べてみよう。比較してみたいなと思います。なんかもう600円の方が安い分ダメダメのように思えるかもしれませんが、意外な結果がありました。なのでね、最後まで見てくれたら嬉しいです。ぶっちゃけ先に言いますが、俺から見たらどちらも最高です。どちらにも良さがあるって思いましたね。どっちにしようかなって悩んでいる人の参考になれば幸いです。ではまず目次ですね。まずは1番が COB LED ライトって何？そもそも COB って初耳の人もいるかもしれないからね。2番が使った感想。この商品はこの辺が便利だよって思ったところですね。3番が2000円と600円の外見の違い。細かいところをね、チェックしてみました。4番が明るさの違い。ホームセンターの COB ライトは500ルーメン。Amazon の商品は800ルーメン。比べてみたいと思います。5番がバッテリーの持ちの違い。2つ同時にね、照らして比べてみました。6番が評価。自分の評価です。まずは COB って何でしょうってことですけども、高出力で広範囲照射。広範囲を照らすんだね。そして多重の影ができにくいってものなんですね。わかりやすく言うと、点ではなくね、面で光るもので、遠くを照らすことはできない代わりに、周りをね、広範囲、広く照らすことに適しているライトです。ランタンみたいな感じだと思ってください。これによりその場での作業やキャンプ、足元の探し物などにね、適しています。あとは放熱が良好なので高出力が可能になり、その割に熱くならないという商品です。で、影がね、多重にいっぱいできない作りなんでね、長時間の作業でも目が疲れないし、撮影の照明にも向いていると言われています。この商品は小さいのでポッケに入ります。軽いしカラビナもついているので、持ち運びに不便ってことはまずないでしょう。実際に釣りに使う時はね、ポッケに入れたりぶら下げて使いました。バケツに引っ掛けて作業もできるし、磁石があるので、港だったらね、ここにもつきます。鉄でできているんでね、くっつきます。もしね、近くまで車で来れるなら、こんな感じで釣り場をね、照らすことができます。あと何かしら作業とかね、 DIY をする時も便利ですね。どこかに貼り付ければね、周りを照らします。自動車のボンネットの裏につけてみます。来たね。この磁石とコンパクトさ、軽さ、これがこいつの武器になります。個人的に一番いいなと思ったところが充電式です。なんせ物が小さいんで、内蔵しているバッテリーも小さいです。なのでモバイルバッテリーなどで充電しながら使えるってことですね。このライトは下の部分にネジ穴があって三脚にもつけることができるので、とても便利です。次はホームセンターで2000円の商品と Amazon で600円の商品の違いをね、見てみましょう。ホームセンターの商品はこういった感じでね、下の小さな部分にね、 USB ケーブルが入っていました。 Amazon の商品は箱が少し潰れた状態で、内面がプチプチの袋に入ってやってきました。中にはね、同じく USB ケーブルと説明書が入っていました。
2つを並べてみます。もう全く同じ商品に見えます。混ぜたらね、見分けつきません。でも裏面を見てみると、ホームセンターの商品にはメーカーと型番などのシールが貼ってあります。600円の方にはありません。次が LED の面ですね。光るところですね。600円の方はまるでスマホのフィルムに気泡が入っているかのような模様があります。あ、本当にフィルムが貼ってあったようです。剥がすと気泡みたいな模様が消えました。これはね、俺のミスでしたね。次にこいつはスタンドがついていて立てかけることができます。2000円はスムーズなのに対して、600円は非常に硬い。無理に広げようとすると壊れそうな感じです。充電ですが、これはどちらも問題なしです。カラビナも問題ありません。あとネジ穴ですが、 Amazon の方がちょっと怪しい感じはするんですけども、2つともつきました。ネックマウントにもね、2つともつきました。ホームセンターの方はね、ちゃんとねつくので安心できますが、 Amazon の方は若干の不安があります。ネジが合ってないか、浅い感じがするんだよね。で、栓抜き COB という最新の技術に昭和を彷彿させる栓抜き。ちょっとねその辺見て回ったんだけど、栓抜き使えそうな瓶ジュースなどはね見当たりませんでした。ちょっとね栓抜きで飲んでみたかった。マグネットはねちょっと問題ありです。両方くっつけると600円の方がねマグネットは外れます。普段使う分には、全く問題ないんですが、ちょっと不安。こういう仕様なんでしょうかね。で、ここでねちょっと思いつきました。磁石を用意。子供たちがね小さい頃に使っていた磁石です。どこかのアクションカメラのようにこれで服にね挟んで固定できるのか。薄手の服なんでねなんとかつきますが、めちゃくちゃ頼りない感じです。歩いたらすぐ落ちそうです。で、今度はねダイソーの超強力マグネットを用意。これはねさすがにがっちりしていますが、でもやっぱりちょっとね不安な感じがします。気がついたらなくなっていたってこともありそうな感じです。で、比較に戻りますが、2000円の方は箱に500ルーメンと表記。オフの状態からね長押し、スイッチを長押しで強の500ルーメンになります。で、オフの状態から普通に1回ポンと押すと中の350ルーメン、1回押すたびに弱の140ルーメン、そしてフラッシュでオフとなります。600円の方も使い方は全く同じです。箱にはそれらしい表記は、見当たらなく、説明書には使い方は書いてありましたが、何ルーメンかは表記していません。Amazon のお店でも長押しの800ルーメン以外は何ルーメンなのか、ちょっとわからない感じです。Amazon の違うお店で長押しの強で400ルーメンと書いているところもありました。謎は深まるばかりですね。強力磁石でどこでも簡単に設置。カラビナ付きで持ち運び簡単。三脚に対応。電池式じゃなく充電式なので使い勝手がいい。なぜかはわからないが栓抜きがついている。 COB LED ライト。では明るさの違いを見てみます。まずスイッチですが、1回押すと中、普通の光でねもう1回押すと弱で、また押すと点滅でオフになります。今度は長押しで強、一番強い光です。では初めはねホームセンターで2000円の方から1回押してみます。これは中の光ですね。では次は Amazon の600円の中の光です。比べてみます。なんかホームセンターの方が明るく見えますね。では今度は長押しで強の光です。これはホームセンターで2000円のやつのね光で500ルーメン。今度は Amazon の600円の光で800ルーメン。比べてみます。500ルーメンの方が明るく見えるんだな。これって先ほど言ったねよその店の400ルーメン、これが当たっているような正直なお店なのかもしれません。ちょっと他のね800ルーメンの COB ライト、これでね比較してみます。
ちょっとわからないですね。別の場所で試してみます。はい、こちらがね、エルパで出している COB ライトの800ルーメンの明るさです。で、今度がね、600円のやつね。同じ明るさの800ルーメン。で、次はホームセンターの500ルーメン。比べてみると Amazon の800ルーメンがね、一番暗く見えちゃいます。ついでにもう一度違う場所で比較してみましょう。ホームセンターの方がやっぱりね、明るく見えます。ちなみに Amazon の中の光だとこんな感じ。怖いね。なんかね、違う検証動画になってしまいます。この後ね、夜中だったんで不審者としてね、職質されました。この手の動画撮ってると、たまにあります。明るさを比較してみるとホームセンターの方が少し明るめに照らしてくれました。明るさの勝負はホームセンターの勝利でした。では今度はね、どっちのバッテリーの持ちがいいのか比べてみたいと思います。こうやって2つ並べて壁を照らしていこうと思います。どちらもね、長押しの一番明るい状態です。ホームセンターの COB ライトの説明では1時間持つ予定です。はい、あれから10分ぐらい経った状態です。2つとも問題なく照らしています。で、20分経った頃から変化がありました。Amazon の COB ライトのね、光の量、光量が減ったような気がします。で、熱ですが、ホームセンターのライトに手を当てると、ちょっとね、熱く感じます。熱いと言ってもね、ほんのりです。で、Amazon の方は、熱をね、あまり感じません。光を抑えてその分熱を出さない方式、わかんないや。はい、だいたい35分ぐらい経ちました。熱はね、明らかに Amazon の方が熱くありません。で、光はね、ホームセンターの COB ライトの方が初めの頃とね、変わらず光りまくっています。はい、50分経ちました。熱は先ほどと同じ感じですね。ホームセンターのライトはね、やはりほんのり熱さを感じます。Amazon のライトは感じません。光量は Amazon の光がね、さっきより少し下がったような気がします。まあほとんど変わんないけどね。ちょっと下がったかな。変わんないかな。で、ホームセンターのライトはガンガン光っています。はい、1時間経ちました。ここに来て光の量が同じぐらいになりました。1時間超えたらホームセンターのライトの光量が落ちてきて Amazon のライトと同じぐらいになったようです。説明書では1時間と書いてあったので、ほぼぴったりの時間で光が弱くなってきた。そんな感じですね。はい、1時間半、90分経ちました。ここでね、逆転現象が起きて Amazon のライトの光がね、まだまだ元気な感じで、ホームセンターのライトの光がね、弱々しくなってきました。800ルーメンもどきの方がバッテリーの持ちがいい感じです。バッテリーの勝負はね、Amazon 600円の勝利。で、ついでにこの光がね、弱くなったホームセンターのライトをこの状態で充電してみます。この弱々しい状態から元気な光になるかちょっと試してみたいです。充電中の赤ランプが点灯しています。ちょっとの時間でだんだんと光が戻っていきます。充電しながら照らすとかなりの時間をね、使えそうですね。今度は Amazon のライトこいつね、まだ元気いっぱいなんですが、充電蓋を開けるとまだ挿してもいないのにすでに緑ランプがついています謎です。挿したら赤ランプになりました。これも同じようにこのままね、長時間使えそうです。まずは比べてみて思ったことは、明かりはね、なんとなくそうだろうと思っていましたが、Amazon のバッテリーの持ちは意外でした。嬉しい誤算です。ちょっとね、適当な表で申し訳ないけど、自分が比較した結果はこんな感じでした。出だしからホームセンターのライトが明かりが強くって、Amazon はちょっと弱く感じました。こんな感じで20分過ぎたあたりで Amazon の光がね、さらにちょっと落ち込んで、そこからね、光量がね、あまり変化ない感じの状態が続きましたね。90分でやめましたが、まだまだいけそうな感じでした。ホームセンターのライトは表記通り1時間はバッチリ明るいです。
その後はね、急速に明かりが弱くなっていって、充電してちょうだいって訴えているようでした。このホームセンターのライトは釣りで使っていたのでね、数回使用しています。充電もね、3回から4回しています。Amazon は未使用で今回が初めての使用でしたが、その辺を考慮しても Amazon のバッテリーは持つだろうと思えるような感じでした。熱量も触った感じのね、熱さもこのままグラフと同じような感じで、ホームセンターのライトの方が暖かくて1時間あたりでね、冷えてきました。で、色なんですけど、若干ホームセンターのライトの方が黄色みがありました。で、私の独断の評価ですが、ホームセンターの COB ライトは星 4.5、 Amazon の COB ライトは星4です。ホームセンターの COB ライトはバッテリーの持ちや明るさは表記通りで、充電式で手軽でマグネットでどこにでも貼り付けて照らすことができるので、本当は星5にしたいところなんですけども、なんせね、横に激安でそっくりな商品があるのでね、星 4.5 です。Amazon の COB ライトはマグネットがね取れちゃうし、800ルーメンと言っていますが、実際はホームセンターの500ルーメンより、暗くねってことで、このままだとね星3のつもりだったんですけども、もちろんね光が弱い分長持ちはするとは思いますけども、それでもホームセンターの中の光より全然明るくて2時間は軽く超えそうな感じだったってのと、これをね2つ比べたりせずに単体で使う分には全く問題ない。これしか持っていない人にはこれで十分な性能だと思います。ってことで星4でした。で、これって多分中華製だと思うんですが、このインチキな表現なんかさ憎めないんだよね。やっぱそうなのねって思っちゃいました。で、普通に使えるし、あとね防水機能もあるようですが、ホームセンターの方は濡らさないでくださいと書いてあるので比較はしませんでした。この辺もね怪しさ満点ですので、ひょっとしたらね濡らさない方が賢明かもしれません。今回はホームセンターの COB LED ライト約2000円と Amazon の COB LED ライト約600円の比較でした。参考になれば幸いです。ではまた。